皆さんお待たせしました。今日はここドジャースタジアムからロサンゼルスドジャース対フロリダマーリンズ3ゲームシリーズ初戦ゲーム1の模様をお伝えします。実況は私谷口博明でお送りいたします。ドジャースのスターティングピッチャーはサウスポーのペレス、マーリンズのスターティングピッチャーはメジャー2年目のオルセン。さあ試合が始まります。まずは1回の表、最初の攻撃はマーリンズ。先頭バッターはラミレス。カーブ打ちました。打球はセカンドの左、アウト。ワンアウト。ラミレスセカンドゴロに倒れました。バッターはウグラ。カーブ座ってストライク。第2球はこれはボール、ボール。さあバッティングカウントからストライク決まった。さあ追い込んで見逃しストライクカウント。バットが出ません。バッタージェイコです。まずは1球目打った、センターの前、センター前に出る、ヒット。マーリンズ先制のチャンスを迎えます。内野は深めの守備位置掴みました。スリーアウトチェンジ。一塁ランナー残塁です。1回の表が終わって0対0マーリンズ無得点で終了です。これから攻撃に入るドジャース。さあまずは1番ロフト、注目の立ち上がり。初球から打っていった、ワンバウンヒット。バッターはパーカル。投球ボール、キャッチャー2塁へ送球、セーフ。そして2球目、第3球はチェンジアップ見送ってストライク。さあバッティングカウントからチェンジアップ打ちました、ファールボール。第5球はスライダー打った、打球はセカンドの右、一塁アウト、ワンアウトです。三塁セーフ。ファーカルセカンドゴロに倒れました。初球打ちました。これは犠牲フライになるか、レフト落下点掴みました。ツーアウトです。オルセンレフトフライに打ち取りました。バッターは4番ワース。アウトサイドコーナー空振り、ワンストライクノーボール。これは見送ってボール、これは引っ掛けた、ショートの右、ショート掴んだ、一塁へ、一塁アウト。これでスリーアウトチェンジ。得点には至りません。1回の裏が終わって0対0ドジャース、チャンスを広げることができません。これから攻撃に入ります。マーリンズこの回の先頭バッターはヘルムス。アウトサイド速球ボール。さあ1球目ボールからインサイド打ちました、ファールボール。外角高め見送ってストライク、ツーストライクワンボール。空振りストライクアウト。まずは先頭バッターを三振に切って取りました。そして続くバッターはハーミダ。ストライク。初球まずは入れてきました。低め際どい球ボール、速球ストライク。バッター追い込まれた。流し打ちどうだ、フェアか、それともファールか、切れました、ファール。見送ってボール、ツーストライクツーボール。さあ追い込んでからアウトサイド打った。バッターセピッキー、ストライク、チェンジアップ決まった。さあ1球目ストライクから外角打った、ファール。さあ追い込んで直球しました。ケントボールを掴んでアウト、スリーアウトチェンジ。最後はセカンドライナーに打ち取られました。2回の表が終わって0対0、まだ得点に動きがありません。これから攻撃に入るドジャース。この回の先頭バッターはミューラー。インサイドボール抜けました、少し力が入ったか。そして2球目スライダー決まってストライク、空振り、ピッチャー追い込んだ。第4球は低めわずかに外れてボール、ツーストライクツーボール。ボール外れました、ツーストライクスリーボール。さあフルカウントからインサイドコーナー打ちました、オルセン取りました、ワンアウトです。
ミューラーピッチャーフライに倒れました。そして続くバッターはサインズ。現在4試合ヒットが続いています。スライダーストライク。そして2球目インサイド引っ張った。サード右横アウト。ツーアウト。サインズサードゴロに倒れました。バッターはナバロ。初球打ち。また内野ゴロ。セカンド掴んだ。アウト。最後は内野ゴロに倒れました。2回の裏が終わって0対0両チーム無得点です。これから攻撃に入るマーリンズ。先頭バッターは8番ウィニンガム。チェンジアップ打った。ラインドライブがレフトへ。レフト前進ヒット。マーリンズ先制のチャンスを迎えます。まずは一塁牽制。空振り。ボールを取って二塁へ。判定はセーフ。第2球はウィリンガム。パト三塁線をうまく転がした。一塁送球。ランナー三塁に進みました。ここで打者一巡してバッターはラミレス。ここはランナーを返したいところ。最初の打席はセカンドゴロ。さあ1球目ストライクから。直球空振り。バッター追い込まれた。さあ3球目ストライク。空振り三振。見事なピッチング。バッターは2番ウグラ。初球引っ張った。どうだ切れるか。レフト線フェア。レフトボールを取った。マーリンズ1点先制。セーフ。ウグラダブル。さあ追加点のチャンスにバッタージェイコブス。フルスイング空振り。チェンジアップ打った。切れていきます。ファール。マーリンズ1点先制しています。ボール1球外した。打った。ショートライナー抜けた。ウグラホームも狙う。これもヒット。二塁ランナー今ホームイン。マーリンズリードを2点に広げました。バッターはカブレラ。現在4試合ヒットが続いています。切れました。ファール。マーリンズ2点先制しています。直球打った。左中間ラインドライブ。ワンバウンド。一塁ランナーセカンドキャンバス蹴って三塁へ。ツーバウンドしてヒットになる。ジェイコブス三塁ゲスト。セーフ。マーリンズ3者連続ヒット。さあチャンスを広げました。あっとまた初球打ち。打球はセカンドの右。一塁アウト。これで3アウトチェンジ。3回の表が終わって2対0マーリンズ先制点を挙げます。2点を追いかけますドジャース。この回のトップバッターはレフト。スライダー打ちました。三遊間抜けるラインドライブ。ヒットになった。そして続くバッターはペレス。外角外れたボール。ノーストライクワンボール。さあ1球目ボールから高め打ちました。キャッチャーフライ。キャッチャー落下点。ウィリンガム掴みました。ワンアウト。ペレスキャッチャーフライに倒れました。そして続くバッターはロフト。スライダー決まってストライク。さあ初球ストライクからチェンジアップ打った。ピッチャー正面ゲッツーコース。セカンドフォースアウト。一塁もアウト。ゲッツースリーアウトです。序盤終わって2対0マーリンズ2点リードは変わりません。試合はこれから4イニング目に入ります。これから攻撃に入ります。この回の先頭バッターはハーミダ。第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。内角低め打った。ピッチャー掴んだ。アウト。ワンアウト。ハーミダピッチャーゴロに倒れました。バッターはセビッキー。最初の打席はセカンドライナーでした。ファースト左。ファースト掴んだ。一塁ベースを踏んでアウト。ツーアウト。セビッキー内野ゴロに倒れました。バッターウィリンガム。初球は初球引っ張った。レフト線にボールが飛んでいきますがウィリンガム二塁を狙う。セーフ。ウィリンガム2打席連続ヒット。さあ2アウトからのランナーが出ました。カーブに送ってストライク。ワンストライクノーボール。カーブ打った。ケント掴みました。3アウトチェンジ。セカンドランナー残塁。4回の表が終わって2対0マーリンズこの回無得点です。2点を追いかけますドジャース。先頭バッターは2番ファーカル。最初の打席はセカンドゴロ。打った。初球打ち。ショート左横抜けていった。レフト前ヒット。続くバッターはテント。第1打席はレフトフライ。フルスイング空振り。
キャッチャー二塁へ送球、セーフ。第2球はそれ取った、いった、これはいった、レフトスタンド一直線、入った、ホームラン、ヘッド、今シーズン第1号同点ツーランホームラン、ドジャースタジアムに叩き込んだ、ストレートを見事に捉えました、ドジャース追いついた、第2。さあ1球目、直球打った、ショート掴んだ、アウト、ワンアウトです。ワースショートゴロに倒れました。そして続くバッターはミューラー、第1打席はピッチャーフライ、流し打ちはライナー1、2塁間抜けた、カブレラ追いかける、バッターランナー1塁間バスケット2塁へ、これはヒットになります。ここでチャンスに期待がかかるバッターサインズ、一打勝ち越しのチャンス、アウトサイド打ちました、ミューラーホームも狙う、これもヒットになった、いいボールだ、セーフ、ドジャース1点リードを奪いました、セーフ、サインズレフト前タイムリーヒット、スライダーに送ってストライク、さあ初球ストライクからストライク、インサイド厳しいところ、バッター追い込まれた、見送ってボール、ツーストライクワンボール、見送ってボール、ツーストライクツーボール、さあ追い込んでから打った、流し打ち、一塁線切れました、ファール、ナバロ粘っています、さあ追い込んで外角打った、ファール、ナバロ粘ります、ドジャースここまで6安打、ファール、ナバロ粘ります、さあ平行カウントからストレート打った、ライナーだ、ワンバウン、これもヒットになった、セーフ。さあ追加点のチャンスになった、レッド、初球を打った、高いバウンド、ピッチャー取った、タッグアウト、バッターボックスにはピッチャーのペレス、初球決まってストライク、外野は前進守備、ドジャースここまで7安打、チェンジアップ打ちました、キャッチャー掴んだ、さあ追い込んでから高めいっぱい、見逃し三振、見事なピッチングです。4回の裏が終わって3対2、ドジャース逆転に成功しました。1点を追いかけますマリーズ、右バッターボックスはトップバッターのラミレス、ボール。第2球はインサイド空振り、インサイド打ちました、ワンバウンヒット、ラミレス今日初めてのヒットになりました。マリンズここまで7安打、低い球打ちました、これもヒットになる、ボールは中継、マリンズ逆転のチャンスを迎えます、決まった、ストライク、さあ1球目ストライクからインサイダー落として左へ、ファールボール、マリンズここまで8安打、あっと引っ掛けた、フラフラ上がった、これはやや上がりすぎたようです、インフィールドフライ、ペレスゆっくりと構えた、ピッチャー取りました、前の打席でダブルを打っているカブレラ、外野は深めの守備位置、そして2球目、これは見送ってボール、カーブ外れてボール、次は4球目、流し打ち、ライトへのラインドライブ、ヒット、セーフ、マリンズ追いつきました、カブレラライト前タイムリーヒット、マリンズここまで9安打、初球流し打ち、右中間詰まっている、ワース前に出る、掴んだ、ランナーそれぞれ1塁2塁に戻ります、ヘルムスライトへのフライに終わりました、内角打った、取りました、これで3アウトチェンジ、5回の表が終わって3対3、マリンズこの回1点返して同点としています。これから攻撃に入るドジャース、この回は打順よく1番からの攻撃です。今日ヒットを放っているロフトン、二遊間ライナー破っていった、これはヒットになります、バッターはパーカル、まずは一塁牽制、一塁牽制、一塁ランナー飛び出している、タッグアウト、ロフトン牽制でピックオフされました、ストレート打った、これは内野フライ、ショート落下点、ラミレス取りました、ツーアウトです、オルセンショートフライに打ち取りました、さあ1球目、インサイド打ちました、ファール、第2球は
ボール球手を出した。ファールボール。第3球は見逃しストライクカウント。3球三振、ズバッと決まりました。前半終わって3対3、現在同点です。ゲームはこれから6イニング目に入ります。これから攻撃に入ります。この回の先頭バッターはセビッキー。さあ1球目ボールから、インサイドコーナー打ちました。切れました。ファール、外れた。ボール、ワンストライクツーボール。次が4球目、外角高め打った。打球はセンター浅いフライだ。ヒット、打ったバッターは一塁蹴って二塁へ。セーフ、セピッキー今日初めてのヒットになりました。さあ1球目、低め際どい球ボール。マリンズここまで10安打。カーブは空振り、インサイド引っ張った。サード左横、一塁アウト。ワンアウト。ウィリンガム内野ゴロに終わっています。バッターボックスにはピッチャーのオルセン。アウト、打ってきた。切れていきます。ファール。さあ初球ファールから、セピッキー走った。ドジャース内野前進です。さあ追い込んで、流し打ち、フェアかファールか。ファール。そして4球目、外角低め打った。ショート真正面、一塁へ。一塁アウト。ツーアウト。オルセンショートゴロに倒れました。さあ勝ち越しのチャンスにバッターラミレス、今日はここまで3打数1安打。掴みました。スリーアウトです。セカンドランナー残塁、得点には結びつきません。6回の表が終わって3対3、同点です。これから攻撃に入ります。ドジャース、この回は4番クリーンアップヒッターからの攻撃です。先頭バッターは4番ワース。キャッチャー後方ファールフライ。ウィリンガムゆっくりと構えた、取ってアウト。ワンアウト。オルセンファールフライに打ち取りました。バッターミューラー、見送ってボール。そして2球目、変化球内側へボール。スライダー外れてボール。チェンジアップ見送ってストライク。1球見送りました。まっすぐ決まった。ストライク。さあフルカウントから、直球見逃し三振。バットが出ません。前の打席でタイムリーを放っているサインズ。真ん中落ちました。ウィリンガム余裕があります。取りました。これでスリーアウト。最後はキャッチャーフライに打ち取られました。終盤6回を終了して3対3、現在同点です。ゲームはこれからセブンスイニングに入ります。これから攻撃に入ります。今日マルチヒットのウグラ、二遊間ライナー破っていった。ヒットウグラ、これで今日3安打。今日マルチヒットのジェイコブス。カーブは空振り、ボールを取って二塁へ。タッチはアウト。盗塁失敗。そして2球目、カーブ決まってストライク。さあ追い込んでからボール、チェンジアップ打ちました。ファールボール。直球で三振。バットが出ません。今日マルチヒットのカブレラ。内野は深めの守備位置。さあワンボールから、かぶった、二遊間破った。センター前ヒット。マーリンズ勝ち越しのチャンスを迎えます。ここでタイムです。ドジャースピッチャーを変えてきます。ペレス、5番ブラゾマ、今日2番手としてマウンドに上がります。まずは一塁牽制。さあ1球目、外角高め打った。打球はセカンドの左、一塁へ。一塁アウト。スリーアウトです。一塁ランナー残塁です。7回の表が終わって3対3、同点です。これから攻撃に入るドジャース、この回のトップバッターはナバロ。低め打ちました。三遊間、一塁送球アウト。ワンアウトです。ナバロ内野ゴロに終わっています。今日ヒットを放っているデルト、インサイド引っ張った、左へ切れた。ファール。さあ2球目、チェンジアップはボール。内角見送ってボール。さあバッティングカウントになって、
真ん中打った、左中間かなり大きい、伸びた、伸びていった、ホームラン、ホームラン、ホームラン、レッドポ今シーズン第1号ソロホームラン、ドジャースタジアムに叩き込んだ、甘い球をきっちりと捉えました。ドジャース勝ち越し、4対3。ここでタイムがかかります。マーリンズピッチャーが変わるようです。オルセ、5番ジョーンズ、今日2番手としてマウンドに上がります。ここでタイムがかかります。ドジャース代打を起用してくるようです。ピンチヒッターはクルーズ。さあ1球目スプリット打った、三遊間ショート掴んだ、際どいタイミング、アウト、ツーアウトです。クルーズ内野ゴロに終わっています。今日はマルチヒット6本、アウトサイド打った、セカンド取った、アウト、これで3アウトチェンジ。7回の裏が終わって4対3、ドジャース1点勝ち越しです。ブラゾマン、マウンドを降りまして、バエス、今日3番手としてマウンドに上がります。フルスイング、空振り。第2球は真ん中落ちました、キャッチャー落下点、ナバロ掴みました、ワンアウトです。バエス、ファールフライに打ち取りました。続くバッターはセビッキー、今日はここまで3打数1安打。スプリットフィンガー外れてボール。さあボール1から、通信はストライク、速球打った、ショート掴んだ、アウト、ツーアウト。セビッキー内野ゴロに倒れました。速球ストライク。さあ初球ストライクから流し打ち、ライナー一、二塁間抜けた、ヒット。マーリンズ同点のチャンスを迎えます。ここでタイムを取りました。マーリンズ代打を起用してくるようです。ピンチヒッターはオリボ、大きなスイング、空振り、これも空振り、バッター追い込まれた。さあ追い込んでからボール、インサイドわずかに外れた、ストレート打った、ショート掴んだ、一塁アウト、スリーアウトになりました。ファーストランナー残塁、4対3、ドジャース1点リードは変わりません。ジョーンズマウンドを降りまして、ベソ今日3番手としてマウンドに上がります。内角低め打ちました、ライナー二遊間抜けた、これはヒットになります。今日2打点のケント、外角低め打った、ショート左への打球、二塁送球、二塁フォースアウト。ここでタイムを取りました。さあここはダイソーを起用するようです。ドルー一塁に入りました。ドジャースここまで10安打、まっすぐ空振り、第2球は外した、二塁送球はどうだ、セーフ。あっと直球打ち上げてしまった、内野へポップアップしてしまった。ラミレス足が止まって構えた、掴みました、ツーアウト。レソショートフライに打ち取りました。ドジャースここまで10安打。さあ1球目ボールから、外のボール球打った、これはキャッチャー間に合いません、ファールボール。そして3球目、速球打った、二遊間抜けるラインドライブ、ドルー三塁回った、ヒット、ドルーホームイン、ドジャースさらに1点追加。そして続くバッターはサインズ、今日はここまで3打数1安打、ボールを取って二塁へ、セーフ。さあボール1から、速球打った、これは大きい、超えた、セピッキーずっと打っていく、ドジャースリードを3点に広げました。サインツー、これで今日1点。ここでタイムです。さあここはダイソーを起用するようです。
イズタリス二塁に入りました。初球は初球打ちました、ファール。さあ初球ファールから打ちました、ショートオーバー、これもヒットになる、二塁ランナー今ホーム、ドジャースさらに1点追加。前の打席はホームランのレッド、内角打った、内野ゴロ、セカンド左破った、センター前ヒット。バッターボックスにはピッチャーのバエス、外野前進です。さあ2球目、カーブ決まってストライク、さあバッティングカウントから直球外れました。さあ5球目打った、セカンド左、セカンド掴んだ、一塁アウト、スリーアウトチェンジ。8回の裏が終わって7対3ドジャース、さらに3点を追加しています。ここでタイムです。マーリンズピンチヒッターを投入してくるようです。ここでタイムを取りました。ボール外れた。さあ1球目ボールから、外のボール黙った、ショート掴んだ、アウト、ワンアウトです。今日3安打のウグラ、初球は外野前進です、インサイドコーナー打ちました、これもショートゴロ、アウト、ツーアウト。さあいよいよあと1人、今日マルチヒットのジェイコブス、フルスイング、カーブ打った、高いバウンド、ピッチャー取った、アウト、ゲームセット。マリンズ3連戦初戦勝利ならず。さあ今日の試合をハイライトでご覧ください。勝利なりませんでした。実況は谷口博明でした。皆さんさようなら。